写真拡大。中日の小笠原慎之介投手、24が8日、沖縄北谷でブルペン入りし、今キャンプでチーム最多となる264球の熱投を見せた。この日は第2クール最終日。同クール初日の5日に昨季の投手2冠に輝いた柳が224球を投げ込んでいたとあって耳に入ったりしたので、チャンスだなと。あと100球くらいは全然投げられたと柳声を決めてにやり。ボール直球だったことに、まっすぐあっての変化球なので、去年も一昨年も変化球に頼りすぎて打たれることがあったので、自分のスタイルでもないし、もう一度改めてと気合を入れていた。昨季は自己最多の8勝をマークし、初めて規定投球回にも到達。しかし立浪新監督が先発陣に求める最低7イニング以上が3割にも満たなかった。そのため疲れてからしっかり全体で投げられないと完投もできないし、球数も投げられない。いくら肩肘が元気だからといって、そこだけに頼って投げたら故障もするので、もっともっと長く投げるのであれば下半身を使わないと。より疲れた状態で意識できればと力説した。